どうも、るんやで。最近はほんま自粛ムードで多くの人が自宅待機しとるわな。ほんとえらいこっちゃやで。連日いろいろ不安なニュースが聞こえてくるけど、みんなで乗り越えていこうや。そりゃそうと奥さん、そうなってくると忙しくなってくるのって誰だかわかります？それは私ら犬やねんな。もちろん最近はパパもママもいつもフラフラしてるドラ息子も家にいることが多くなって、こっちとら犬は大忙しやねん。やれママに長時間抱っこされたかと思えば、パパとぬいぐるみで遊んで、ほんでアホ息子にはこうやって撮影に付き合わされてますんやで。ほんま今日一日でゴン太くん8袋またはペリグリージャム4缶ぐらいの仕事してますわ。まあでもこうは言っても、ほんま今はこんな非常事態やから、ほんま私ら犬も一丸となって、それぞれのご主人を少しでも癒したり笑わせてプラスに持っていこうって、世界 DOG サミットでエリートワンコたちが話し合ってん。だからこの世界的危機を動物も含めてみんなで乗り越えていこな。最後に全ペットたちに改めてお願いや。ご主人たちがちゃんとしっかり手洗いしてるか、しっかり私らペットで管理していこう。ご主人が帰ってきたらちゃんと手洗いしてるかとか、不要不急の外出してないかとか、ちゃんと目を光らせといてな。今こそ私らペット一匹一匹の心がけも試されてるで。ほんままず手洗いの心がけしっかりしていこう。ほなまた明日よろしゅう頼んます。あざっす。失礼します。チャンネル登録してね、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 チャンネル登録してね。